まもなく1番線から仙石東北ライン経由高木町塩釜方面仙台行きが発車いたします。お見送りのお客様は黄色い線までお下がりください。まもなく2番線から仙石線普通列車仙台方面青葉通り行きが発車いたします。お見送りのお客様は黄色い線までお下がりください。まもなく1番線から仙石東北ライン経由高木町塩釜方面仙台行きが発車いたします。お見送りのお客様は黄色い線までお下がりください。
2番線から仙石線通列車仙台方面青葉通り行きが発車いたします。お見送りのお客様は黄色い線までお下がりください。